grazie, grazie.
喋ってた。使ったら言うて、そういうある。ちっぽからけよーって言って、キキキキってやるから、なんかこんな手術みたいこれで分かる。
え俺。そんなアホだな。心配だったでしょって先生謝る。情けねえなと思う。
る。これが今日プラスのだから運動会からずっとまっすぐ行って運動のアフ行くとこやろ。アフもないって。ないの？なんか水道橋かなんかなかったスポーツテープを乗ったとこ、右側にね、車で行った時はなかったもん。